十字の体型を維持したまま行う重操作です。軽快な音楽に合わせたリズミカルな演技にご注目ください。次は円を描きながら銃の交換を行います。動きながらの銃交換には一人一人の高い技量とお互いの連携が必要となります。次は波を表現した流れるような重操作を展示します。次は海上自衛隊のシンボル、光を作ります。エアメモリアル in 鹿屋2017の開催を祝し、空砲を発射いたします。大きな音にご注意ください。演技の締めくくりに最初の隊形へと変換します。一日軍司令松田千佳様に対し捧げっつの敬礼を行います。一日軍司令ご登壇お願いします。一日軍司令ご登壇お願いします。
これで海上自衛隊第68機航空学生ファンシードリル隊シー・イーグレットによる展示を終わります。ビルはもう一度午後12時10分頃からこの場において展示いたします。引き続き鹿屋航空基地所属の P3C3 機による飛行展示を行います。